スノーボードなどを独自のルールで行う。冬季ゲームのスノーボード男子スーパーパイプ、ハーフパイプが20ワチ。米コロラド州アスペンで行われ、タイラー・キラゴリン代表の平野歩夢、19木下グループが史上初の連続4点を決め、99-0点を叩き出して優勝。16、オスロ大会に続く2目の大会制覇を果たした。史上最高難度の演技構成を完遂した平野は、これを狙ってやろうと思って大会に来ていた。それがクリーンにできたし、初めて大会で決められたのが1と満足感に浸った。3の演技のベストスコアで争い、1目は93-0点で2くらい。昨年大会覇者のスコット・ジェームズ、23ニュージーランドに次ぐ好位置につけた。2目に96、66点まで伸ばして首位に立ったことで、最後の3目は思い切って勝負に出た。6メートルの高さに達するバックサイドエアーから4点の大技、フロントサイドダブルコーク1440を送り出し、そこから同じく4点のキャブダブルコーク1440につなぐ史上初の離れ技を繰り出した。それだけでも飽き足らず、残り2発のジャンプは3点半のフロントサイドダブルコーク1260、バックサイドダブルコーク1260を完璧に着地。現地テレビの実況も、地球上でこんな滑りをやったやつはいない言葉がない、と絶叫した。得点が表示されると、平野は満足げに両手でボードを掲げて大歓声に応えた。最終滑走のジェームズが90-0点まで追い上げてきたが、平野には及ばなかった。平野は優勝した12のハイでも連続4点に挑戦し、その時は着地を決められなかった。13のハイで100点満点をマークし、今大会を欠場したショーン・ホワイト、31米国の構成にも勝るとも劣らない五輪金メダルルーティンがついに完成。迫る五輪に向けて、前哨戦は最高の形での締めくくり、ソチでの銀メダルを上回る頂点が見えてきた。